よ。すぐよ。すぐよ。あ。いけ、あれ、あれ。ごめんなさい、くしゃみしちゃった。いいえ。ああ、盛大にくしゃみをして、はい、失礼いたしました。いやいや、どれだ？なんだこのイケメン。耐久ある。ある。あ、失礼。はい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 。これから児童公園の炊き出しに行くけど、はいそこで例の強盗と会えるかもしれない。トラックには聞きます。くしゃみ出る。くしゃみ出そう。ちや。はソリ。うわ。これ何の意味があるんだ？奥に今会議室みたいなみたいなのがあった。失礼しました。てか原曲がさ、もともと中低音